こんにちは。ニューヨークから引っ越した、ボーカリスト、ミュージシャン、J と申します。最近、日本からの観客さんが増えましたので、今日は頑張ってちょっと長めな動画を作って日本語でやりたいと思います。日本語をどんどん勉強していますので、よろしくお願いします。今日はですね、早速、今までの、英訳した邦楽のカバーの中で一番英訳するのは難しかったものを説明したいと思います。3番目からやりたいと思います。では行きましょう。3番目はこちらです。But in the end, what I really want to see is probably only now inside of your dreams. But one more time, I'd like to hear it from you again. Will you sing it for me? Keep on roaring like that kaiju's wild song. It hasn't left us yelling in the tone of our dreams. Yeah, you were always roaring to the beat of your drum. That beat remains here, but now I'm just singing it alone. これはなぜ難しいでしょうか？これちょっと説明することは意外と簡単なんですけど、怪獣っていう言葉です。怪獣の鼻歌なんですので、昔は、怪獣っていうことって多分外国で、アニメが好きじゃない人とかそんなに知られていない言葉なんですので、なので今回一番悩んだことは怪獣っていう英訳、そのままに怪獣にするのか、モンスターとかなんて言うんですかね、ビッグモンスター、怪獣、一番近いのはモンスターなんですけど、でもなんか騒げモンスターの歌はちょっとなんか変だと思いましたので、これどうすればいいのかと思って、でも結局今のところはね、アニメとかアニメじゃなくても日本の文化がどんどん広がっていますので、だいたい私たちの世代とかもっと若めの人がみんななんか怪獣っていう言葉がもうすでに知ってるんじゃないかなと思って、もちろん本当かどうかわからないので、ただ私だけの勘だけなんですけど、でもそれだけでもうそのままに怪獣の歌にしよう。の歌は普通にソングにしたので Roaring like that kaiju's wild song っていう感じな、ちょっと野望な感じをキープしていきました。確かに英訳し難しい曲は曲の名前の中でなんかサビに出るんですけど、でも結構独特な言葉、怪獣とか曲名の中でちょっと英訳し難しいの言葉なんですけど、結構サビに出るとか、それが結構苦労するの曲になると思います。でもやりがいが絶対にありますので、ちょっと悩みながら書きつつ、いいカバーになると思います。では2番目に行きたいと思います。2番目はこちらになります。A body made of hollow emptiness. Can you celebrate impermanence? I'll give you my name for you to wear. Will you take it for me? I don't desire paths to victory. In a life where luck is all you need. On a message I will write the answer you seek in paradise. We go around running like a mouse is nature. No reason, nothing. Wake up, bankers, come back another day. We work one verse, one punch as an answer to your fantasy. We gotta rise up, my brothers. Will you forgive me for the crimes that I have done? Put on a trial, judging on brand new right or wrong. Oh, will you teach me if you'll be saved here anyways? Through the one that I love, I want to see paradise. If I can see it through their eyes. Hell's Paradise 地獄楽の、OP 椎名林檎とミレニアムプレイド、が作ってた曲です。これなぜ難しいのかとかは特に、これにも私の勘だけかもしれませんけど、私アニメが大好きなんですけど、最近アニメの OP の歌詞が、
アニメ自体の内容をすごく反映してるっていう気がしました。なので今回のワークの曲が、地獄楽の内容にすごく、入ってると思って、それにも英訳に、表現しないといけないなと思いました。でも一番苦労したのは、私ラップできないですよ。ラップはもう無理です。でもどうしてもアニメ自体が結構好きでしたので、どうしてもカバーしたかったんでした。頑張ってフィルターをかけたらなんかWe go around running to the っていう感じで、ダサくしてもフィルターされたらなんとなく許されるぐらいのラップになると思います。自分ではちょっと恥ずかしく思うんですけど、でもなんかちょっと楽しかった。なんか自由さが出ました。でも書くことがなかなか難しかった。なんか日本語自体がもちろんわからなければ英訳が書けないんじゃないですか。常田大樹さんの常田大樹さんの、ラップです。シンラリンゴさんもとりあえず置いて置けないんですけど、シンラリンゴさん神なんですけど、でも常田大樹さんのラップが一部英語になってるんじゃないですか。一部英語一部日本語と混ぜたらどういう意味になるのかをちょっと意味を分かるようにすごく苦労していました。こちら堂々巡りのさなか、労働ネズミの下がった Wake up bankers payback 今日も労働 One verse one punch を Answer にはファンタジーを Stand up my fave people。 ちなみに個人のところなんですけど、これただの自分の印象だけでしたけど、My fave people を言った時に本当に悪い言葉を言ったと思いました。なんか My fave people っていうところでなんかクッを聞いててと思って、F people と思ってて、すごくびっくりしました。なんかこれアニメの曲で言っていいのかと思いましたけど、完全に勘違いして、その後で歌詞を見た時にそういうことなんだとかもっと理解するようになりましたけど、でもそれでもなんか私の結構いろいろ Google 先生に聞きました。なんかこのラップのところどういう意味があるのとか、歌詞の解説とかすっごく見ました。なんか自分が取っている意味が他の人と合っているかどうかはちょっと知りたかったから、ベンカーズとか労働とか、ネズミみたいにとかなんか繰り返して労働してるっていうことなんですけど、なんかそれをぶっ壊してシステム自体をまた改めて立ち上げようとか、もうレベリオンしましょうっていう感じのことを、そういう意味で取ったから、そういう感じで英訳したんでした。合ってるかどうかはもう終わっていますので、それはもう考えたくないんですけど、それをとりあえず頑張って作りました。でも本当に地獄楽をおすすめしています。ぜひ見てみてください。では最後の行きたいと思います。日本語がもう苦労していますから許してください。では最後の曲を行きたいと思います。これは今まで投稿したものの中で一番難しかったです。ではこれです。どこに指してるかわからないですけど、後で編集に入れます。 End of that night that we had worn out Before I realized I got left behind here. How did it turn to goodbye? Yet I still wait for you and slowly forget it all. Loneliness that's pestering me. My insignificance only increases. I spiral down, a whirlpool takes its place. Yet all I wanted was this beauty to stay. Unchanging days so clear, don't need them anymore. I'm abandoning them here. I love you, Eureka, that first cry to the world of joy. Or will you cry for me now?ありがとうございました。そうです。ナトリのエウリカです。どう説明すればいいんですかね。曲自体が、意味が深くて、私普通に英訳するときになんかワードプレイとか元の曲にあるものをもちろんどうしても入れたいんですよね。もともと
ナトリのフライデーナイトっていう曲を、カバーしました。それ初めてのナトリの英訳の歌ってみたですよね。それが結構、意味がすごく理解しやすくて、踊りやすい感じの曲なんでしたので、そういう雰囲気をキープしながら作りましたけど、なので次に出た、その後でずっと、ナトリさんをフォローしましたけど、その中で、エウリカを出した時に、なんか新曲なんだと思って、見に行きましたけど、結構違うんですよね。ぶっちゃけ結構雰囲気とかにも、もちろん歌詞とか意味とか全然違くて、ネイティブじゃないの私を考えると、日常会話でよく聞こえないの、単語とか言葉を結構使ったと思います。それでも、本当に辞書を使って、こういう意味なんだとか、なるほど、これでしたよねとか、それたくさん、探して、普通に分からなければ Google 先生に聞いたらいいんじゃないですか。でもナトリがナトリの曲が本当に好きで、時間をとってちゃんと座って自分でなんとか分かるようにしたかったんでしたね。私が取ってた意味はなんか置いていかれたの主人公とか、どんどん寂しくなってとか、亡くなったこととかいろいろあって、それにサビになると、特に私大好きだったのはその愛してるよエウリカのところですよね。ユーリカっていう言葉はもちろん外国でも、使われているの言葉なんですけど、どういう意味があったのかとか、すごく寂しかったとかそういうことがあったんでしたけど、でもその後でI love you ユーリカっていうことを言われましたよね。そこでなんか大好きだったっていうことを気づいた、とか見つけたとか、そういうことが、ポイントだと思いました。また苦労してたのは別に歌詞を意味を込めるだけでなくて、タイミングですよね。ただ個人的のこだわりかもしれませんけど、曲を作るときにそういう大切なポイントの言葉はできるだけ同じタイミングで使いたいんじゃないですか。私的には Eureka っていう言葉が文章の最初に使う言葉なんですよね。でも今回は Eureka 愛してるよっていうことでしたらちょっと変だと思いましたので、あともう発音的に Eureka でもここは Eureka うまくヨリカっていう言葉をヨリカななななななっていうことをちゃんと入れました。ちゃんと入れたかったんでした。曲自体を考えると歌詞だけじゃなくていろんな面から気を使っていましたので、最後のところにうまくやってたかどうかがすごい自信がなくて、投稿するかしないかがちょっと悩みました。結局すごく時間がかかりましたので、そういうことがあったら、投稿したいんじゃないですか。少し時間経ちましたので今を見ると作ってよかったなと思っています。ではこれで英訳することが一番難しかった曲とかカバーを、説明しました。皆さん今日ありがとうございました。これからいろんな英訳のカバーとか普通の歌ってみたとかいろいろ考えていますので、頑張りたいと思います。またね。